おはようございます。昨日、1月27日の米国株式市場は、主要指数間でパフォーマンスが大きく乖離する一日となりました。テクノロジー株が市場を牽引し、S&P500 が約2週間ぶりに過去最高値を更新した一方で、ダウ平均株価はヘルスケアセクターの急落に押され、400ドルを超える大幅な下落を記録しました。特に、ダウ平均の下落幅409ドルのうち、ユナイテッドヘルス1社だけで指数を数百ドル単位で押し下げる結果となりました。市場の関心は、政府によるメディケア支払い率の改定案という政策リスクに寄せられました。また、トランプ大統領が現在のドル安傾向を容認し、市場が自然な水準を見出してほしい、と発言したことで、為替市場も大きく動き、ドル指数は約4年ぶりの安値を更新しました。主要な経済指標では、消費者信頼感指数が2014年以来、約12年ぶりの低水準にまで落ち込み、景気減速を示唆する中で、翌日の政策金利発表を前に緊張感が高まっています。さて最初に、主要株価指数の動きについて見ていきます。ダウ平均株価は、前日比マイナス 0.83% で、終値は49,003ドル29セント。S&P500 指数は、前日比プラス 0.42% で、終値は6,979ポイントでした。ナスダック総合指数は、前日比プラス 0.91% で、終値は23,817ポイント。ナスダック100指数は、前日比プラス 0.88% で、終値は25,939ポイントでした。また、ソックス指数は 2.4% の大幅上昇を記録し、終値は8,117ポイント。そして、ラッセル2000は、前日比プラス 0.26% で、終値は2,666ポイントでした。主要指数間でパフォーマンスが大きく乖離する中、テクノロジー関連銘柄の比重が高い指数ほど堅調な推移を見せ、半導体セクターへの資金流入が市場全体を牽引する構造が浮き彫りとなりました。次に米国債券の利回りですが、2年ものの国債利回りは、前日比マイナス 0.47% の 3.573% でした。同日実施された総額700億ドル規模の5年債入札では、最高落札利回りが 3.823% となり、発行前取引利回りを上回るテールが発生しました。投資家の需要を示す応札倍率は 2.34 倍と、過去10回の平均を下回り、海外勢の動向を示す間接入札者の比率も 62.79% へと低下しており、需要はやや低調な結果となりました。一方で、10年ものの国債利回りは、前日比プラス 0.45% の 4.233% となりました。消費者信頼感指数の急落を受けて一時低下する場面もありましたが、トランプ政権による関税政策がインフレを再燃させるとの懸念や、財政赤字拡大への警戒感が根強く、利回り曲線のスティープ化が進行しています。市場では、将来的なインフレリスクを織り込み、長期ホールドに対してより高いタームプレミアムを要求する動きが見られます。次に為替について見ていきます。ドル円は前日比マイナス 1.12% で152円44銭でした。引き続いて日米協調介入への警戒感から円買い戻しの動きが急ピッチで進みました。また、ドル指数は前日比マイナス 1.32% の 95.76 ポイントでした。トランプ大統領がヨーヨーのようにドルを操作することは簡単だとしつつ、現在のドル安を素晴らしいと容認したこともあり、ドル指数は約4年ぶりの安値を更新しています。金価格は前日比プラス 1.81% の 5,215 ドルとなり、改めて史上最高値を更新しました。また、銀は1オンス110ドルとなり、年初からはプラス約 50% という圧倒的なパフォーマンスを見せています。昨日はiSharesシルバートラストに1日あたりで過去最高となる約1億7100万ドルの資金が個人投資家から流入し、ショートスクイーズへの懸念も囁かれるほどの熱狂となりました。なお、WTI 原油価格は前日比プラス 3.1% で62ドル51セントでした。
米国の一部地域を襲った寒波による供給懸念に加え、中東やウクライナをめぐる地政学的リスクが価格を押し上げています。ビットコインは前日比プラス 1.5% の$89,000の半ばを上値として推移しています。次に、マーケットのセンチメントですが、ビックス指数は前日比プラス 0.43% の 16.22 ポイントとなりました。また、フィア&グリードインデックスは64となり、前日の中立から強欲のセンチメントへの変化しました。なお、ゴールドマンサックスの分析によれば、投資家のリスク許容度が2021年以来の極めて高い水準に達しており、市場では地政学的な懸念を経済の回復期待が打ち消す状況が続いているとしています。それでは、経済指標の発表内容やマーケットの反応を見ていきます。昨日発表された1月のコンファレンスボード消費者信頼感指数ですが、結果は 84.5 と市場予想の 90.6 を大幅に下回りました。これは12月の情報修正値 94.2 から約10ポイントもの急落であり、2014年以来約12年ぶりの低水準となりました。景況感を示す現況指数が 113.7 へ低下しただけでなく、半年先の見通しを示す期待指数が 65.1 へと劇的に悪化したことが投資家に衝撃を与えています。この期待指数は景気後退の危険水域とされる80を12ヶ月連続で下回っており、コンファレンスボードのチーフエコノミスト、ダナ・ピーターソン氏はこれを信頼感の崩壊と呼び、明確な景気後退のシグナルであると警鐘を鳴らしています。詳しく見ると、センチメントの悪化は35歳から54歳の層や、年収10万ドルを超える高所得層で特に顕著となっています。続いて、労働市場の先行指標である1月3日までの週の ADP 民間雇用者数ですが、4週間移動平均はプラス7750人という結果となりました。この数値は3週連続で鈍化しており、労働市場のモメンタムが確実にピークアウトした可能性を示唆しています。2025年11月のピーク時には13,250人を記録していましたが、現在は企業が積極的な人員削減には踏み切らないものの、新規採用を極端に絞る、採用も解雇も少ない膠着状態にあります。特にサービス部門における採用意欲の低下が目立っており、将来の不透明感を背景に企業が慎重な姿勢を強めている実態が浮き彫りとなりました。また住宅市場について、11月の S&P ケースシラー住宅価格指数が発表されました。20都市圏で前年同月比プラス 1.4% の上昇を記録し、市場予想の 1.2% を上回りました。しかし、この名目上の上昇率は同期間の消費者物価上昇率である 2.7% を大きく下回っています。S&P ダウジョーンズインデックスのアナリスト、ニコラス・ゴデック氏はこの状況をビヨン的な成長と表現しており、インフレを考慮した実質住宅価格は全米ベースで実質的に目減りしている状況です。地域別では、シカゴが 5.7%、ニューヨークが 5% の上昇と好調な一方、サンベルト地域のタンパでマイナス 3.9%、フェニックスでマイナス 1.4%、ダラスでマイナス 1.4% の価格調整が進むなど、高金利環境下での住宅取得能力の限界が露呈しています。続いて、政府の動きについて見ていきます。トランプ大統領はアイオワ州クライブを訪問し、事実上の中間選挙のキックオフとなる演説を行いました。会場は生活費の負担軽減を掲げるアフォーダビリティキャンペーンの熱気に包まれ、大統領は自身のリーダーシップの下でアイオワ州のガソリン価格がピークから 46% 下落した実績を強調しました。一方で、風力発電などの再生可能エネルギーを供給不安の要因として批判し、化石燃料の増産によるコスト削減を改めて約束しました。為替については、現在のドル安傾向を素晴らしいと容認する姿勢を示しており、ニューヨーク連銀が市場参加者にレートチェックを実施したとの観測と相まって、当局の介入警戒感が一段と強まっています。また、昨日はトランプ政権下でのメディケア・メディケードサービスセンターである CMS が
2027年の支払い率を市場予想の 4% から 6% という数字を大幅に下回る、わずか 0.09% の引き上げにとどめるということを提案しました。このことについて、CMS トップのドクター・オズ氏は、納税者保護のための支払い適正化と説明していますが、事実上の支払い凍結はユナイテッドヘルスグループを筆頭にヘルスケア各社の収益モデルを根底から揺るがす事態となる危険性が市場に意識されることとなりました。その他、昨日、ブルームバーグがトランプ政権の関税政策についての分析を行い、タコ指標という分析結果を発表しました。このタコ指標ですが、その分析結果は、過去にトランプ大統領が行った脅しのうち、実際に執行されたのは約4分の1にとどまっているとされ、トランプ大統領の尻込みのパターンが指摘されています。では、昨日に決算発表を行った企業について見ていきます。ユナイテッドヘルスの決算は、第4四半期の売上高が1132億ドル、1株当たり利益が2ドル11セントでした。利益は予想通りでしたが、政府によるメディケア支払い率の低い改定案と2026年の減収見通しが、いわゆるメディケアショックとして嫌気されました。同社が直面しているのは、単なる規制の不透明感だけではありません。高齢者の受診率上昇に伴う医療コストの予想以上の高騰が重なり、これまで安定成長の代名詞であったマネージドケアのビジネスモデルそのものが揺らいでいます。投資家は、同社が今後不採算地域からの撤退や給付内容の見直しといった縮小や撤退戦略を余儀なくされる可能性を懸念しており、株価は日中でマイナス 19.61% の記録的な暴落となりました。このユナイテッドヘルスの株価暴落は、ダウ平均株価を単独で数百ドル単位で押し下げ、指数の最大の重しとなりました。また、シーゲートテクノロジーは、売上高が16億ドル、1株当たり利益が1ドル12セントと報告されました。同社は AI 革命が知識の蓄積のフェーズへ移行する中で、大容量ハードディスクのリーダーとしての地位を確立しつつあります。具体的には、AI データセンターの膨大なデータセットを物理的に支える大容量ストレージへの需要が、従来の PC 向け需要の低迷を完全に補う形となっており、AI インフラの物理基盤を担う銘柄としての評価が固まりつつあります。株価は日中プラス 3.76% 上昇し、決算発表のアフターマーケットで、さらにプラス 6.93% 株価上昇しています。また、航空防衛セクターの RTX は、第4四半期の売上高が242億ドル、1株当たり利益が1ドル15セントと、共に市場予想を上回りました。同社は、昨今の冷戦後最大とも言われる再軍備のスーパーサイクルの渦中にあり、特にミサイルや精密誘導弾、弾薬への需要が地政学的不確実性の高まりを受けてかつてない水準に達しています。この潮流を背景とした強固な受注残は、同社の長期的な収益の柱となっており、防衛航空宇宙セクター全体の好調さを象徴しています。また、CEO のクリストファー・カリオ氏は、トランプ大統領による企業の自社株買いや配当といった株主還元策への批判がある中でも、株主への配当支払いを継続する意向を明確にしました。RTX の株価は、決算の堅調な見通しを示したことから、日中の取引でプラス 3.68% 上昇しました。ボーイングは、売上高が239億ドル、1株当たり利益が9ドル92セントとなりました。この利益には、非中核事業である子会社ジェプセンの売却完了による 0.45 ドルの押し上げ効果が含まれており、これを除いた実質利益は依然として厳しい状況にあります。しかし、この資産売却はバランスシートの修復と、主力事業へのリソース集中という同社の構造的変革の断固たる意思を示す重要な一手として注目されています。具体的には、サプライチェーンの回復と納入の正常化が進む中で、主力機である737の生産について、2026年末までに現在の月42機からさらに拡大する具体的な生産目標を堅持しています。空中給油機に関連する特別損失15億ドルの計上が響き、株価は日中マイナス 0.81% 下落しました。また、ノースロップグラマンは
売上高が117億ドル、1株当たり利益が7ドル23セントと予想を上回りました。同社もまた、グローバルな安全保障環境の変化に対応するための次世代防衛プラットフォームへの戦略的投資が収益を支えており、株価は日中プラス 2.69% 上昇しました。エネルギーセクターからは、ネクステラエナジーが決算を発表しました。売上高が65億ドル、1株当たり利益が0ドル54セントでした。四半期ベースでは一部予想を下回りましたが、同社は AI データセンターの爆発的な電力需要を支える AI インフラの物理レイヤーとしての役割を強めています。中長期的にはエネルギートランジションへの戦略的投資が将来の展望を支えているとの見解を維持しており、株価は日中プラス 1.97% 上昇しました。また、物流大手の UPS は、第4四半期の1株当たり利益が2ドル38セントと予想を上回りました。売上高は245億ドルです。同社は昨年の労働争議による顧客流出から着実に回復しており、未来のネットワーク戦略を通じた自動化の推進により、量より質を重視する収益構造への転換を成功させています。一方で、昨年11月の墜落事故を受けた MD11 型機の前期退役に伴い、1億3700万ドルの評価損を計上しましたが、今後は燃費性能に優れたボーイング767型機への代替を加速させ、構造的なコスト削減を図る方針です。新たに発表された3万人の人員削減策も評価され、株価は日中プラス 0.24% 上昇しました。最後にゼネラルモーターズは、1株当たり利益が2ドル51セントと予想を大幅に上回りました。売上高は453億ドルで、堅調な北米需要を背景に2026年通期の見通しを上方修正しました。さらに経営陣は60億ドルの自社株買いプログラムも承認しており、株価は日中プラス 8.75% 上昇しました。では、その他、市場で注目された企業の株価の動向について見ていきます。まず、一昨日に決算発表を行った企業のその後の株価の動きを見てみます。ベーカーヒューズは、データセンター向けの電力需要が2040年までに倍増するとの予測に基づき、同社の高効率ガスタービンを中心とした関連設備の受注目標を30億ドルへ倍増させました。石油サービス企業の枠を超えた成長期待から、株価は昨日比プラス 0.37% の上昇となり、約1年半ぶりの高値圏を推移しています。次に、昨日の株価動向ですが、昨日の市場は、半導体やインフラ関連銘柄が市場を強力に牽引しました。特に AI 需要の強さが改めて意識され、主要企業の決算発表を前に収益成長への期待が一段と高まりました。半導体製造装置のラムリサーチが 7.02%、アプライドマテリアルズも 4.19% を超えて上昇したほか、メモリのマイクロンテクノロジーも 5.44% の上昇となりました。さらに、データセンターの膨大な電力需要を背景に、電力インフラを担う GE ベルノバが 4.31% 上昇したことは、現在の市場が AI に必要なエネルギーなどの物理レイヤーを評価していることを象徴しています。また、歴史的な資源高を背景に、素材やエネルギーなど景気敏感株への資金シフトが鮮明になっており、素材セクターは年初来のリターンが 17.83% を超える独走体制となっています。次に、主要銘柄の個別の株価動向について見ていきます。アマゾンは、不採算の実店舗閉鎖を発表し、投資を集中させる戦略が好感され、前日比プラス 2.63% で上昇しました。マイクロソフトは、SK ハイニックスが AI チップ向けに次世代メモリを独占的に供給するとの報道もあり、前日比プラス 2.2% で上昇しました。NVIDIA は、前日にデータセンター企業コアウィーブへの20億ドルの追加投資が報じられて株価を下げていましたが、昨日の株価は前日比プラス 1.1% と上昇しました。その他、ブロードコムは前日比プラス 2.44%、アップルは前日比プラス 1.12%、アルファベットは前日比プラス 0.42%、そして
メタプラットフォームズは前日比プラス 0.1% とわずかに上昇しました。また、オラクルは前日比マイナス 4.15% と大幅に下落しました。TikTok のサービス停止や大規模な人員削減の観測に加え、AI インフラ構築に伴う巨額の負債増加を危惧した債権者からの訴訟が報じられたことが重しとなっています。具体的には、投資家たちが AI インフラ構築に必要な真の債務額を隠蔽していたとして集団訴訟を提起していること。さらには、モルガン・スタンレーが目標株価を一挙に 33% 引き下げ、資本集約度の罠が利益率を圧迫する懸念を警告したことも材料視されました。そして、テスラは28日の決算発表を前に収益力への懸念が根強く、前日比マイナス 0.99% の下落。現在のテスラの PER は約85倍と突出して割高な水準にあり、アナリストからは現在の株価が自動車販売ではなく AI ビジネスなどの将来性に依存しているとの懸念が示されています。次に、個別の材料で株価が大きく動いたその他の銘柄を見ていきます。昨日は、政府が主導するメディケア支払い率の低い改定案と2026年の減収見通しが嫌気され、メディケアに関連するヘルスケア銘柄が大きく株価を下げました。政府による規制変更への提案として、2027年のメディケアアドバンテージ支払い料率改定案がわずか 0.09% 増にとどまったことは、医療コストインフレを考慮すると、実質的な減額であり、保険会社のビジネスモデルを揺るがす政策リスクとなりました。ユナイテッドヘルスは 19.61% という記録的な暴落となり、大きく売り込まれました。時価総額にして数兆円が1日で吹き飛んだ換算です。また、ユナイテッドヘルスの競合にあたるヒューマナに至っては 21.13% とさらに大きく下落しました。特にヒューマナは事業の大部分をメディケアアドバンテージに依存しているため、同社に対する大きな危機と捉えられました。さらに、リスク調整モデルが変更されることにより、これまで保険会社が得ていた加算が削減されることとなることから、収益へのダブルパンチが危惧されています。政府は、膨張する社会保障費を抑制するために、民間保険会社への補助金を事実上カットする方向に舵を切ろうとしており、これは構造的な逆風であり、一時的な調整では済まない可能性があります。また、エレバンスヘルスはマイナス 14.31%、CVS ヘルスはマイナス 13.9%、モリーナヘルスケアはマイナス 8.48%、センティーンはマイナス 10.32% と、それぞれ株価大きく下落しています。では次に、株価上昇している半導体セクターですが、マイクロンがプラス 5.44% と株価上昇しました。マイクロンは本日、シンガポールで240億ドル規模の新しい製造施設の起工式を行っています。この新工場は AI の推論処理に不可欠なナンドフラッシュメモリに特化した工場で、みずほ証券のアナリストは、AI サーバーの爆発的な需要により、ナンド価格が2026年中に 330% 上昇し、2027年にもさらに 50% 上昇すると予測しています。また、マイクロンの HBM は、すでに2026年分まで完売しており、作る前から売り先が決まっている状態となっており、マイクロンが価格決定権を持つ売り手市場にあるとして、マイクロンの目標株価が480ドルまで引き上げられました。また、データセンター向けのハードディスクドライブ需要が極めて強いことから、ウエスタンデジタルもプラス 4.94% と株価上昇。このストレージのスーパーサイクルが、ラムリサーチやアプライドマテリアルズといった製造装置メーカーの株価も押し上げており、ラムリサーチはプラス 7.02%、アプライドマテリアルズがプラス 4.19% と株価上昇しています。また、クラウドセキュリティ関連銘柄も上昇しました。クラウドフレアがプラス 8.84%、Z スケーラーがプラス 3.98% と株価上昇しています。その他、AI データセンター向け光部品のルーメンタムホールディングスは、プラス 11.42% の上昇。また、光ファイバー大手のコーニングは、メタプラットフォームズと AI データセンター向けに最大60億ドルの製品供給契約を締結したと発表し、株価は前日比プラス 15.56% と急騰を見せました。その他、
AI インフラのコアウィーブはプラス 10.72% と株価を上げています。続いて、エネルギー関連銘柄ですが、ガスタービンと風力発電、そして原子力部門を持つ総合エネルギー機器メーカーの GE ベルノバがプラス 4.01% と上昇しています。データセンター需要がガス火力発電の寿命を伸ばし、同時に新規の再エネ投資も促すという全方位的な恩恵を受けています。また、昨日はウラン生産、ウラン濃縮、そして次世代原子炉 SMR 開発企業の株価が軒並み高騰しました。特に米国唯一のウラン濃縮企業であるセントラスエナジーは、プラス 9.82% と株価上昇したほか、ニュークリアエナジーがプラス 7.08% と大きく上昇。また、ビストラがプラス 3.43%、オクロがプラス 3.57%、そしてカメコがプラス 3.87% と株価大きく上昇しています。AI データセンターでは24時間365日、安定した大量の電力を必要とされ、太陽光や風力だけでは不安定なため、CO2 を排出しない安定電源として原子力が再評価されています。特に、オクロやナノニュークリアエナジーが開発する小型モジュール炉 SMR は、データセンターの敷地内に直接設置できる可能性があり、送電網のボトルネックを解消する切り札として期待されています。その他、石油サービス関連の9エナジーサービスは、格下げ報道があったものの規制緩和への期待などから、プラス 22.01% と株価上昇しました。また、昨日は宇宙関連企業も大きく株価を上げました。特にレッドワイヤは、米国ミサイル防衛局からのシールド計画についての15億1000万ドルという超大型契約を獲得したことから、株価がプラス 29.43% と暴騰しました。このシールド計画は、宇宙空間での脅威検知や迎撃支援を含む包括的な防衛システムであり、レッドワイヤのセンサー技術や展開構造物などが不可欠と判断された模様です。これに関連して、ブラックスカイがプラス 10.57%、ロケットラボがプラス 8.1% の株価上昇となりました。グリーンランド問題やウクライナ、そして中東情勢の地政学的リスクの高まりを受け、各国政府は宇宙領域への投資を加速させています。ブラックスカイのようなリアルタイム地球観測データを提供する企業や、ロケットラボのような迅速な打ち上げ能力を持つ企業への予算配分が増加するという観測が、セクター全体のバリュエーションを押し上げています。その他、インチュイティブマシーンズもプラス 10.15% と株価上昇しています。その他、仮想通貨関連のアイレンはプラス 14.57%、サイファーマイニングはプラス 13.64% とそれぞれ急騰しました。また、MP マテリアルズはプラス 5.18% 上昇しました。北米唯一のレアアース生産拠点としての価値が再評価されています。それでは、セクター別のパフォーマンスを見ていきます。昨日の米国市場では、11セクターのうち10セクターがプラス圏で引ける中、ヘルスケアのみがどっぽ安となる極端な展開でした。最も好調だったのはエネルギーで、プラス 1.49% の上昇となりました。続いて交易事業がプラス 1.39%、情報テクノロジーがプラス 1.27% と続きました。一方で、ヘルスケアはマイナス 0.95% と、全セクターで唯一の下落となり、指数の重しとなりました。では、今週に発表が予定されている決算ですが、水曜日には最大の山場であるマイクロソフト、メタプラットフォームズ、テスラに加え、GE ベルノバなどの発表があります。木曜日にはアップル、アマゾン、マスターカードやビザの発表が予定されています。そして金曜日にはシェブロン、エクソンモービルといったエネルギー大手の決算があり、現在のエネルギー価格高騰を受けた業績に注目が集まります。では、市場の FRB の利下げ観測について見ていきます。昨日から開催されている1月の FOMC ですが、市場の観測は利下げ確率がわずか 3% 未満とされており、事実上の据え置きが確定的と見られています。
注目は3月や4月の会合に移っていますが、足元のインフレの高止まりから、利下げ再開の時期は6月以降にずれ込むとの見方が強まっています。では、主な経済指標の予定について見ていきます。水曜日には、今週最大のイベントである FOMC の政策金利発表と、パウエル議長の記者会見が予定されているほか、MBA 住宅ローン申請指数の発表が予定されています。また木曜日には、失業保険申請件数や第4四半期の GDP 予測、製造業新規受注が発表され、金曜日には、インフレ指標として注目される生産者物価指数、PPI の公表が控えています。次に、簡単に米国株式市場以外のマーケットの動きについて見ていきます。EU とインドが約20年に及ぶ交渉を経て包括的な FTA、自由貿易協定の締結で基本合意しました。二次国人の巨大市場における関税撤廃を目指すこの合意は、トランプ政権がインドと EU の両方を高い輸入関税の標的としているタイミングでモディ首相から発表されたこともあり、米国の関税政策を牽制するディールとして国際社会の強い関心を集めています。これは歴史上最大級の2国間通商合意であり、年間48億ドルの関税削減効果が見込まれています。欧州市場では、この EU とインドの FTA 締結が交換され、ストックス欧州600指数が 0.6% 上昇しました。特にイギリスの HSBC ホールディングスがシティグループによる投資判断の引き上げを受けて上昇し、銀行株が相場を牽引しました。ドイツ、フランス、イタリアの主要指数も軒並みプラス圏で引けています。また、アジア市場では、韓国のコスピ指数がプラス 2.7% と大幅に上昇し、過去最高値を更新しました。トランプ大統領の関税政策への懸念はあったものの、サムスン電子などの半導体株がグローバルな追い風を受けて買われました。香港のハンセン指数もプラス 1.4% 上昇し、インドのセンセックス指数もモディ首相の貿易合意発表を受けて 0.4% 上昇しました。それでは、まとめに入りたいと思います。昨日の相場は、ダウの急落と S&P500 の最高値更新というねじれが象徴するように、政策リスクへの警戒と AI 成長への期待が共存した一日でした。トランプ政権の政策決定がヘルスケアなどの特定業界を直撃する一方で、AI インフラを中心としたテクノロジーの勢いは依然として強いことが確認されました。また、素材セクターが年初来で 17.83% という驚異的なリターンを叩き出しており、銀価格の100ドル突破に見られるような資源高を背景とした資金シフトが鮮明になっています。今夜の FOMC における政策金利発表と、パウエル議長の記者会見、そしてマイクロソフトやメタ、テスラといったビッグテックの決算結果が、この相場の勢いをさらに加速させるのか、あるいは市場に冷静さを取り戻させるのか、明日、明後日には重要な正念場を迎えることになります。以上、昨日、1月27日の米国株式市場の動きと今後の見通しについてお伝えしました。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただけましたら、チャンネル登録といいねボタンのクリックをお願いします。